ホラー実況2日目難易度中。今日はね、この雪女なるゲームを、赤マントンなんか似たようなゲームらしい。あのね、俺失敗したかもしれん。だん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 ランク上げて、昨日が10段階中1、2ぐらいの感覚だったので、ただちょっと雪女もしかしたら10段階中7ぐらいかもしれん。本当は4ぐらいで行きたかったんだけどね。ヘッドマジでやばい、マジでヘッドやめた方がいいかな。音ちっちゃい？今のうちに全部やろうね。今のうちに全部やろうね。よくないね。早くも後悔が。今日やめようかな。いや、ちょっと待って。俺、ふわっとやり始めてる。ね、なんでさ、何の説明もしてくんないの、まだ。ねえ、ちょっと待って。なんで、何の説明もしてくれない？ね、これみんなもイヤホンつけてね。なんかね、ねえ、聞いて。雪を踏んでる音がするの。ごめん、みんな、ごめん、ちょっと待って、みんな、待って、待って、ちょっと、待って、ごめん、ちょ待って、みんな、こう、ちょっと待って、これダメだ。あの、ギブアップです。あの、マジでダメだ。これやべえわ。これやべえわ、みんな。やべえかもしれん。初めてかもしれん。いや、マジか、なんだよ、あれ。あれなんなんマジで。大丈夫。もう今気合入った。今ので気合入ったから大丈夫。いや、もう俺が颯爽とクリアするから見せて。じゃあ行くぞ。やばすぎだろ。おい。待って。こういう時は、みんな、まずマップを覚えます。で、はい、ここ注目。こんな入れます。奴が来たら、あいつを出す。行くよ。やべえ。あれしてくればよかった。ロケハンすればよかった。最悪、マジで。マジで最悪。の野郎。行くぞ。後で、殺すわ。でも冷静に考えたら雪女ってことはさ、もう死んでんじゃねえの。いや、このままマジで奇跡が起きてさ、マジの奇跡が起きてさ、一回も、会えません。待って、なんか体が震える。ねえ、ちょっと待って、体が震える。ちょっと待って、マジで体が、今見た？ねえ。いやいやいや、マジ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 。俺、今右クリック、右スティック動かし、これあれだわ。あれね、今動かすよ。こう、俺がね、今、マウスでこうやって動かしてんじゃん。右左、右左って。じゃなくて、多分、雪女が近くにいると体がこうやってブルブルブルって震えるわ。だから、俺基本的にはこんな動きしないじゃん。こうやって動かないのね。ただ画面がこうやって揺れたら、みんな近くにいるって思って。待って、めっちゃいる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 ！俺今手離してる、俺今手離してます、ちなみに。俺今ちなみに手離してます。ちなみに俺手離してます、今。ガチです、これ。これガチです。これガチです、これ。いや、嘘みたいじゃん、ちょっと待って。え、待って、待って、ほら、ほら、ほら、めちゃくちゃ。待って、ちょっと。やばい。終わったわ。あ、終わったわ。マジで終わったわ、これ。これ終わったわ。なんだか、初めてお会いした時を思い出します。あなたが雪の中で倒れていたのを見せた時は心臓が止まるかと思うほどびっくりしたものです。あなたが目覚めて一番最初の言葉は、佐藤さんは、だったのがとても印象的でした。自分のことより人のことを先に心配するあなたの思いやりに溢れる言葉がここに残っています。佐藤さんのことは残念でなりませんが、あなたが無事で本当に良かったと思うばかりです。しかもこのゲーム割と長くてすぐに終わりませんよ。やべ、地獄に迷い込んじまったよ。助けてくれ。おい、相談するべきだった。このゲーム面白いですよとか言われて完全に図られた。で、まださ、一回も会ってねえんだよ。やべえ、そうなんだ、体勢つけなきゃ。ね、開けらんないよね。
やばいやばいやばい、マジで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 やばい、あ、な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 んですか、なんですか、ねえ、そう、なんですか、誰ですか、なんですか、ねえねえ、ちょ、ほんとやめて、何を持ってくんの？ゲーム機はあるんだが、ディスクだけどっかに落とした。見つけたら持ってきて。うるせえよバカ。お元気ですか？寒い冬がやってきましたね。この辺りでは最近毎日雪が降っていて、もう膝あたりまで積もっています。あなたが前、私のことを雪のように白いと言ってくれたことを思い出します。早くあなたに会いたいです。なんかじゃあさ、みんな終わったわ。あ、ねえ、みんな終わった。ねえ、ごめん。もうほんとやめるかもしれん。いいよ、別に。あの、ねえ、ごめん。低評価を押していいから、もう、許しくない。もう、ダメなんだ。ほとんど歌も聞こえねえ。もう、何も。もうここで俺、いや、ここで、俺、ここでぐるぐる巻く。もうやばいわ、マジで。何今の。しかもさ、この壺の中まさかマジでエンペラーゾーン？俺信じるよ。壺の中はエンペラーだって。あなたのような方が私を好いてくださったなんて夢のようです。あなたと一緒にいられる日々が待ち遠しくて、お花をたくさん摘んでしまいました。いつもと同じ小鳥のさえずりがでさえ私のために歌ってくれているように感じます。あなたのご両親にお会いするのが楽しみです。良い格好をして、ご両親に認めてもらえるように努めてようと思います。みんなストップ、みんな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 、何これ、魔女。ねえ、ちょっとお願い、あの、いや、ちょっと待って、あのさ、あのさ、壺、やべ、壺ください。ねえ、壺ください。エイドニクデイです。壺ください、ちょっと壺ください。市松人形、あー、もういらねえ、マジでいらねえ、一番いらねえ、この世で一番いらないの俺市松人形だと思うんだけど、みんなどう思う？俺この世で最もいらないの市松人形だと思う。今このシチュエーションで雪山で最も必要ないものランキング1位、市松人形。ここで市松人形見つけてやったーって思えるやついないでしょ。ええ、何、君、君何、何今の、何、栄養剤を使ったスライムに、何、ちょっと意味がわかりません、皆さん。いや、お前何、あ、なるほど、なるほどね、スライムがそういう攻撃を仕掛けてくる赤マントというところの雲。やべ、終わった、終わった、みんな終わった、みんな終わった、あ、助かった、マジで助かった。何この奇跡、地球に生まれてよかった。みんな、これが人が起こせる最高の奇跡。やばすぎだろ、おい。やばすぎだろうが。やばすぎだろうが。やばすぎだろうが。もうやだ、本当にやだ、本当にやだ、本当にやだ、この音、本当にやだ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 。あー、待って、もう終わった、もうやだ、本当やだ、もうやめて、もう本当やだ、もう本当やめよう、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 本当だって、マジでやばいって、それ、これちょっと待て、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 待て。いや、ちょっと待って、ちょっと1分待つわ。ガン待ちされてる。
ようやく結納が無事終わってほっとしています。あなたのご両親も本当に良い方たちで、これから仲良くやっていけそうです。結婚式が近くなっていくにつれ、あなたの家に入る日までの日数を指折り数えている日々です。結婚式にお呼びする方たちにも当日は楽しんでいただけたらいいですね。これからもあなた様だけをお慕いしております。どっちどっち、やばい、いた、ちょっと待て、落ち着け、どこだった、どこだっけ、待て、どこだっけ、落ち着け、大丈夫だ、絶対大丈夫、こちらにいる、危ねえ。いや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 、いやめちゃくちゃ、何これ、何してんのお前、なんで楽しんでるのこの状況を、こいつら意味がわからん、こいつらこの状況めっちゃ楽しんでる。あなたと初めて過ごす冬ですね。結婚式も無事終わり、起きたらあなたが隣で寝ている、幸せをかみしめています。今年の冬も寒いけれど、あなたがいるおかげで心は暖かくなっております。あなたといるといつもより寒い冬でも乗り越える。なんでお前の声も聞かなきゃいけないんだ俺が。みんな、みんな、みんなありがとうね。みんな、俺楽しかったよ。今日マジで、今日本当にありがとう。ねえ、おめえらのこと忘れねえから、俺が雪女に殺されてもさ、俺の魂をおめえらが救っ、あれ、拾ってくれ。いや、ここはちょっと見なかったことにしよう。な。今日お医者様のところへ行ってまいりました。あなたとの子供が私のお腹に宿っています。聞いたとき思わず飛び跳ねそうでした。これほど嬉しいことは他にはないでしょう。これからはあなたと私の子、私とこの子3人になるのですね。ますます楽しくなりますね。あ、麺、この乾麺をあれに食わせるのか。いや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 。ちょっと待ってください。あのすいません。やばい、ごめん、終わった。頼む、お願い、ここやだ、お願い、本当お願い、本当助けてね、お前ラーメン屋さんね、誰あんた、ヤギだね。ヤギだね。ヤギをチェーンソーで飼い出せるんだ。あ、終わった、終わった、助けて。やばすぎだろ、やばすぎだろ。安心してみんな、もう俺はもう慣れたから怖くないから。え、これね、これさ、これなんかかけるんじゃない、ここにお湯、こうお湯かけるんだ、やってんだ。何これ、ちょっと撫でられてる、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 ね、ちょっと待って、何これ、撫でられてる、ねえ、なんだこれ、おい、あ、鍵かお腹いっぱいになったらヤギが溶かすんじゃないですか、絶対違うでしょなんだその恩返しの携帯は、その恩返しの携帯ちょっとおかしくない？君困ってるよね。君面白いね。あなたと過ごす二度目の冬ですね。今年の冬も寒いそうですが、今年は生まれたばかりのこの子と三人だから頑張れそうです。目と口はあなたと私が言ったら、今年の冬も寒いそうですが、今年は生まれたばかりのこの子と三人だから頑張れそうです。目と口はあなただと私が言ったら、あなたは鼻と鼻の白さは私だと言いましたね。この私たちの愛おしい娘がこれからも元気に麗しく育っていくことを共に願っていてください。マジでどうでもいいです。俺あなたのポエムを聞きに来たわけじゃないんです。そんなことより、ここ行き止まりなんで、マジでここできたら終わりなんです。そんな簡単に命が奪われることがあってもいいんですか？命って何なんですか？そんな簡単に奪っていいものなんですか？俺ダメだと思うんですよ。命って何よりもと、たっといものでなきゃならない。ホラーゲームも存在自体を、否定していかなきゃいけないのかもしれない。バカマンときた。し、落ち着け、みんなクリア近いぞ。え、どうする、この赤マント渡したらさ、実はそれは俺のことなんだよっつってさ、追っかけてきてさ、赤マントと雪女ダブルで終われたらどうする。おっしゃ、大パンするわマジで。親父の形見の机叩き割るわ。
やべえ、ちょっと待って、落ち着け、落ち着け、大丈夫、もうもうすぐゴール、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 もうすぐ、落ち着け。外回って。今俺さ、あれだわ。マジでさ、目つぶって走ってきたらここにたどり着いたわ。何よりももう一回やりたくない。俺。やだ。もうほんとその気持ちだけでクリアしてやる。絶対にクリアする。あーもう嘘嘘、まあ、クリアしない、クリアしない、じゃあクリアしない、じゃあクリアしない、じゃあクリアしない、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 じゃあしない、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 じゃあしないでいい。クリアしなくていい、じゃあ。しない、しない。やべえ、嘘だろ、嘘だ、嘘だと言ってよ。ねえ、嘘でしょ、ねえ、嘘だよね。そんなことってあっちゃならないよ。ねえ、嘘だよ。ねえ。ねえ、嘘だって。嘘だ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 。ああ、待って、やめてよ。待って、大丈夫、嘘じゃない、俺は逃げれる、俺は逃げれる、俺絶対逃げれる、俺はこのゲームを、ちょっと待って、俺はこのゲームを、大丈夫、冷静になればいける、絶対いける、絶対いける、絶対いける、スタミナなくして、絶対いける、絶対逃げれる、絶対逃げれる、絶対逃げれる、落ち着いて逃げれる、絶対逃げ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 れる、絶対逃げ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 れる、マジかよ、これマジかよ。ちなみに上から2番目のストレス指数限界値100だから、もう100ってもうどういうことかわかる、もう俺いや加藤純一じゃない、ストレスって名前に変わらなきゃね。もう俺の体が 100% ストレスに侵食されてるってことだから、もうそれは加藤純一じゃないよ。もうストレスが喋ってるようなもんだからね。言う。くそ。おい、なんだこれ、おい、助けてくれ、動けねえ、あいつに襲われる恐怖が体に染み付いちゃった。さっきまで一回も襲われてなかったから逃げればいいと思ってたけど、あいつに襲われる恐怖が、体が染みついちまった。ああ、普通にあった。すまねえ。それが一番嫌だったって言ったじゃん、俺。それが一番嫌だって前々から言ってたよな。俺な、開けた時にそこにいるのが一番ダメだよって言ったよな、俺1時間前に。マジで。え？あ、使っちゃった。なんか知らないけど使っちゃった。もうなんでこんないっぱいあるんだよ。どうしてですか？この子が生まれてからあなたは変わってしまったね。毎日夜遅くまで歩き回り酒に明け暮れている。仕事も真面目にやらなくなった。一緒に笑い合ったあの頃のあなたはどこへ行ったんでしょうか？よし。俺は来いよ、いいよ。かかってこいよ。もう覚悟決めたから行くか。もうほんと来い。おい、これ溶かしてやる、来いよ。おい。かかってこいよ、ほら。いいよ。いつでも来いよ。マジでな。ここもめちゃくちゃ嫌なわけよ。え、何？あ、バクった。マジで意味わからん。ちょっと待って、意味わからん。え、嘘、何これ、スタックした。おい、嘘だ、ちょっと頼む、やめて。ねえ、ちょっと待って、みんな、スタックした、何これ。ねえ、ちょっと助けて。いや、待ってくれ、ちょっと頼む、なんで。いや、マジかよ。動いた動いた、やった俺は負けないぞ。ここだけはやめてくれ。ここは俺の憩いの場所なんだ。ちょっと考え直してくれねえか。
やべ、終わった。とうとう自分の娘に手を出してしまうなんて、あなたの子ですよ。叩いてしまってから、なんだこれ、なんとかちに、過ちに気づいても、あの子の心には残ってしまっているのではないかと思います。叩くならせめてあの子ではなく私にしてください。涙が止まりません。もうこんなことしないと叱ってください。床見た方がいい。オッケー。床？いや、まずいって、それ。いや、それマジでやばいって。それマジ。いや、ちょっと待って、それは殺生だな。それすごい殺生だね。もうそんな終わりなんだろうね、俺ね。はい、スンスンと。え、なにこれ。あ、初めてしゃがんだ、俺。え、ちょっと待って。完全新規来た。俺完全新規来た。ちょっと、ねえ、ガラルワニ。ねえ、ちょっと待って、ガラルワニだ。ねえ、ちょっと待って、ガラルワニがいる。ねえ、ちょっと待って、ねえ、ガラルワニがいる。ねえ、ちょっと待って、ねえ。おい待て、ガラルワニがいる。おい、あなたと離婚を考えています。あの子がどんどん傷ついていくのはもう耐えられません。口から血が出るまで殴るなんて。あの子は自分が痛いはずなのに私の全身の傷を見てそこいら中が血を出ているのを見て泣いて心配してくれるような心優しい子なのですよ。つい最近私の体から冷たい血まで出てきました。私は母親としてあの子を守ります。あなたが心を入れ替えない限り私の意志はもう揺らがない。おい、ここあれだ、屋根裏だ。赤マントというところに屋根裏だから、おそらく、あいつ来ない。ってことは、ガララワニだけ注意して、探索して。いやいやいや。いや、来てます。いやいや、いやいやいや、ちょっと、あ、なるほど。あ、やべえじゃん、お前すげえな。おめえ、なんだ？お前、もうあれじゃん。お前が一番じゃん。もうそれやられたら。それやられたらもうお前、一番じゃん。お前一番名乗っていいぞ。もう解き放たれたんだから。あいた！え、なんでポケットに入れるの？その旧ドラえもんシステムキッズ！いや、その旧ドラえもん！あれ、青い鍵！待って、落ち着け。青い鍵。いや、終わった。おい、こいつがあんまちすぎるだろう。なあ、あいつの位置リセットしよう。いや、ごめんって、お前が正しい。お前の勝ちだ。まあな、めちゃくちゃいるわ、ほら。思いっきり、後ろからバットで思いっきりぶん殴ってやろうかな、あいつ。あのバカ。100日後に死ぬカバー。お、こいつ100日後に死ぬカバーだろ。殺せんだろ、今だったら。ヤギが無理だったら、大丈夫。美味しそうなお肉がもう2つ、溜まってるから。子供ラーメン。はい、クソビビったー！はい、クソビビったー！はい、もう最後の最後で終わりかけたー。あなたと過ごす冬が何年目になったか覚えていませんが、あの子は6歳になりました。一時は家族バラバラになりそうでしたが、あなたのおかげで今この平和があります。あなたが優しい、あなたに戻ってくれて本当によかった。今年も雪がたくさん積もりましたね。すごい原始的なもの、拳銃。これで焼き殺せってこと？あの赤マントの時の剣みたいに。やるぞ俺は。おい、バカだれ、いた。おい、行くぞ。おい、見とけ。おい、お前ら、ありがとな。やべえ、一発してなかった。
死んでる、やべえ、一発で死んでる、あいつ。あ、どこ、やめて、もういいよ、もういい。寒さで動かなくなっていた。そのため車のエンジンが動かないときはこれよ、これで動くから。そのため俺は子供たちと3人以上、子供たちが玄関に達したとき遠くから光が見えた。除雪車だった。乗っていた男は優しく子供たちをいち早く乗せ、俺たち全員を家まで送ってくれた。しかしその夜、俺はあの女の顔が頭から離れなかった。あの顔を覚えている。雪のように白かった。そう、妻を殺した、妻を殺した時と同じ顔、雪の中に埋めた時の妻の顔とあの女、奥さん殺しとるやん。ちょっと待って、助けて。で、終わり、これもうねえ、あ、終わった、最後に。お、まだ裏ではあれだ、生きてる、ほら。ほら、おい。おい、いくらでもいけるな、おい。おめらビビってんだろ、俺、まだ燃やせっかんね。配信終わってもずっと燃やしとこうかな。おめら、この音ずっと聞こえるかもしんないよ。だってもう、おめらの脳内に直接届いてるんだから。知らずアートを援助してくださった皆様。何これ。ガッチマン。あったー、クリアした。これ大変だった、マジで。いや、星10です、皆さん。10が出ちゃいました、2日目にして。 Thank you for playing。 いや、これはちょっと怖かったっすね、正直。今までやったホラーゲーの中でも結構1、2争うんじゃない？マジで。慣れるまでにめちゃくちゃ時間かかったわ、恐怖になれるのに。夏休みいっぱいホラゲやろうかなと思ったんだけど、明日はホラゲやるふりして、本当に、うんちみたいなゲームやります。これ星10です。ガチで。見てよ、ちょっと。顔の様子おかしくない？俺。雪女みたいになってない？